千葉大学の長文へ行ってみたいと思います。本日の全体像ですが、段落は9つ、そして設問形式は記述説明とか和訳など6問ございますので、頑張っていきましょう。サミさん、第一段落でございます。皆さん注釈ついておりましてですね、複数の意味に取れるというところでございます。これを皆さん踏まえて一読をお願いいたします。サミさん、第二段落でございます。皆さん下線部1番ですね、問いの1番ついておりますので、考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さんどこを書くのかということなんですが、皆さん下線部のところですね、センテンシーズという話がありましてですね、で、皆さんその次の文章を見ていただきますと、ちゃんと皆さんつながりがあるんですよね。ですから皆さんつながりが見て取れますので、間違いなくこの下線部の次の文章ですね、これ皆さん書いていただけますと正解になります。サムさん、問いの1番の該当箇所を抜き出してみました。で、皆さん模範解答もですね、下に書いておりますので、皆さんこれをご覧になりながらですね、聞いていただけるとよろしいかと思います。で、皆さんもちろん下線部1番のですね、言い換えは先ほども指摘いたしましたが、その直後の文章ですよね、センテンシーズという表現ございますので、ですからもう言い換えを見つけた瞬間にですね、ああもうそれ正解みたいな感じで、反応していただけるとよろしいかと思います。あとは皆さん丁寧に直訳ができれば十分かと思います。ですから、数字はずせんゆ、ゼン、ウィズはデフィニットリズム&メロディーですね。この上の方を皆さんオレンジで書いておりますが、ここでございます。数字は明確な、もしくははっきりしたですね、リズムとメロディーで発話し、もしくは喋り、みたいな感じで訳出できるとよろしいかと思います。そして、後半ですかね、青いところですが、everyone responded to them as if they were real sentences ということで、本当の文章ですね、本物の文章であるかのようにということで、as if 仮定法でよろしいかと思います。で、本当の文章であるかのように、everyone responded ですかね、全員が反応したからだ、みたいな感じで書いていただけるとよろしいかと思います。サミさん、続いて第3段落でございます。皆さん注釈ついております。発音された音、バブバブ言ってるということですね。で、皆さんそれを踏まえていただいて、下線部2番ですね、問いの2番でございますので、考えていただけるとよろしいかと思います。サミさん、どこを書くのかということなんですが、皆さん下線部の後半にですね、例えば皆さんクエスチョン、質問、疑問ですね。で、皆さん点点点でちょっと示しましたので、皆さん分かっていただけるかと思いますが、質問、疑問ですが、これですよね。Is that daddy? ということで皆さん疑問文がありますので、お、言い換え可能だなということですね。で、こちら皆さん、ステートメント、陳述、述べるということも、これですね。There is a daddy. まあ、お父さんいるよということですね。で、皆さん、これコマンド、命令でございますが、まさにこれですね。Pick me up, daddy. ということで、皆さん、動詞の原型で始まっておりますので、命令文ということです。ですから、皆さん、コマンド、命令の言い換えがしっかりありますので、ですから、この下線部2番のその直前の文章ですね。ここをしっかり書いていただけると正解になるかと思います。サムさん、問いの2番行ってみたいと思います。皆さん、下線部の直前の文章にですね、皆さんこの二重防線引っ張りましたが、皆さんちゃんと言い換えがあるんですね。ですから、皆さん言い換えを探し出すことができれば、あとはもうそこをですね、頑張って直訳するというところで皆さん合格点が取れますので、そんなに難しいことではないですからね。で、皆さん、該当箇所と皆さん模範解答を見比べながら聞いていただけるとよろしいかと思いますが、まず出だしはダーダですね。まあ、お父さんという、まあ、ダーダですけども、その一つの単語は、ライジングイントネーションということでございますので、皆さん、イントネーションはこう上がってるんですよね。ですから、上昇調とか上昇イントネーションとか、まあ、大体そういうことが書かれてあれば大丈夫かと思います。で、そうすると皆さん、Is that daddy? ということで、あれはお父さんですかという疑問文。そして二つ目が皆さんフォーリングイントネーションですから、こういう感じですよね。ですから下降調、下降イントネーションで発せられると There is daddy ということですね、お父さんいますよとただ言ってるだけ、陳述ですよね。まあ一応平序文と書きましたが、陳述みたいな感じでもいいと思います。そして最後皆さんレベルインフォメーションですが、皆さんレベルって皆さん水平ということですからね。ですから水平なので、まあ、例えば抑揚なくみたいな感じで書いてみました。
で、それでまず発せられるとですね、ピックミンアップダディということで、抱っこしてということですね。そういうまあ命令文のように聞こえたことということですね。まあ、こういう感じで皆さんまとめていただけるとよろしいかと思います。皆さん、続いて第4段落と第5段落でございます。皆さん、注釈はこちら、専門用語と習得ですね。で皆さん、これを踏まえて問いの3番考えていただけるとよろしいかと思います。皆さん、該当箇所を探しに行くんですが、皆さん、まず分かりやすいのは、they call them hollow phrases ということで、皆さん、彼らはですね、この them を hollow phrases と呼んでいるということですね。ですから、この下線部3番とゼムがおそらく言ってることが同じだ。ですから、このゼムが指している複数形、それを皆さん辿っていただけると嬉しいかと思います。で、皆さん直前にですね、センテンシーズという複数形がおりますので、ですから、このゼムとこの手前ですよね。この線引っ張ったところ、これを皆さんまずつながりが見えそうですね。で、皆さん、さらに、these と書いておりますので、皆さん、直前で、皆さん、ワンワードセンテンシーですね。で、皆さん、それを探すと、例えば、up and down が up and down。もしくは、good dog が good dog ですね。ということで、皆さん、ちゃんとつながっていきますので、まず皆さん、下線部3番の手前の方は、このあたりを書けばいいという判断がつきそうですね。で、皆さん、あと、下線部3番の右側にも、ゼイで繋がっておりますので、この下線部を引っ張ったところも正解に入れたいですね。で、あと皆さん、この at this age のお話が具体的にこの下に絡んでおりますので、ですから、この下線部を引っ張ったところをうまくまとめていただけるとよろしいかと思います。サムさん、該当箇所を書き出してみました。皆さん、下の模範解答を見ながら聞いていただけると嬉しいかと思いますが、まず12ヶ月から18ヶ月の間にあるということですが、まずこの青い波線のところですね。at this age を具体的にこれですね、between 12 and 18 months と言い換えてくれております。ですから、その12ヶ月から18ヶ月の間にある。例えばこの緑のところですかね、language acquisition ということですから、言語習得の期間のユニバーサルフィーチャーで普遍的な特徴ですね。ですから、皆さん、問解答の前半が出てこんな感じになるかと思います。そして、あと皆さん、このオレンジのところですかね、皆さん、these primitive one word sentences ということで、もちろん一語の文章でいいんですが、these がございますので、その上の方、探し出していただけるとですね、up and down とか good ですね、そういう感じでございます。ですから、そもそも、これは3語ですね、これは2語でございますが、その2語以上の単語を、1語、であるかのように、喋るんですね。発話する1単語の1語文ですかね、で、あとその1語文に対するテクニカルタームですから、専門用語というふうにまとめていただけるとよろしいかと思います。ですので、皆さん、模範解答後半はこんな感じですので、参考なさっていただけるとよろしいかと思います。さあ、皆さん、続いて第6段落と第7段落の前半でございますが、下線部4番ですね。これが皆さん問いの4番なんですけども、これもすぐに文法問題としていけるかと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ、皆さん、問いの4番ちょっと書き出してみました。では、ご覧になりながら一緒によろしくお願いいたしますね。で、皆さん、もちろん下線部4番、So do we all を見てですね、さあ、これを思い出すことができれば一応大丈夫かと思います。皆さん、and so v。S、これですね。and so vs で、S もまた V でやるということで、よろしかったかと思います。ですから、皆さん、直訳すると、我々全員もまた do でやると、みたいな感じでよろしいかと思います。で、皆さん、もちろんそれのヒントは、その直前の文章ですので、皆さん、これを皆さん参考にしながらですね、やってみたいと思います。で、皆さん、もちろん、S もまた V である。つまり、我々全員もまた V であるということでございますので、出だしの主語は、まずこんな感じでよろしいかと思います。例えば、さ、主語見つかりましたので、あとは皆さん、動詞は Do なんですが、皆さん、なんでここが Do なんですかと言われたら、もちろんその直前の動詞を指しているからですね。
ですので、皆さん直前の動詞は皆さん needed ですので、これを皆さん、現在時制に直すと、こういう感じでよろしいかと思います。ですから皆さん、need を拝借してるだけですからね。ですから皆さん、need の後ろはじゃあどうですかと言われたら、皆さんもあとはこの右側をほぼそのままですね、この下に下ろしてくるだけで大丈夫かと思いますので、ちょっとやってみますね。で、皆さん、こういう感じで書き終えることができました。grammar to make sense of her words を皆さん大体こんな感じですよね。ただ皆さん、ちょっと意識をしていただきたい、注意をしていただきたいところは皆さん、これでございます。だからこれ、彼女になってるのは皆さん、出だしのスージーだからですよね。ですが、今回皆さん、正解は、我々全員ということでございますので、だからここの母に該当する表現を、これですね、our words に直す必要性が出てくるかと思います。これで皆さん、注意していただけるとよろしいかと思います。そして皆さん、ほぼ皆さんもこれで正解っちゃ正解なんですが、あと皆さん、これですよね。スもまたーということですから、我々もまたーということですので、最後こういう感じでくっつけていただけるとよろしいかと思います。to ですよね。これでうんたらかんたらまたーって感じになりますので、正解は we all need点点点 of our words to ということでよろしいかと思います。さみさん、先ほどの続きでございます。皆さん、注釈が、これですね。疲れを知らないというところでございます。そして、皆さん、設問これですね。下線部5番でございますが、問いの5番、考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、あと、指示語を指すものを明らかにしてと書いておりますので、指示語と言われたら、このディスだろうということです。で、まあ、普通は直前ですので、その手前の文章を書いていただけるとよろしいかと思いますが、ゼイがですね、またこれなんだというところで遡っていただきますと、手前の複数名詞、センテンシーズ、まあ、これだろうというところですね。ですから、このあたりも踏まえて和訳していただけるとよろしいかと思います。サムさん、下線部は行ってみたいと思います。で、先ほどもお伝えしましたが、this が指しているのはですね、まあそれはまあ普通に考えた直前、この波線のところでよろしいかと思います。ですから、皆さん、独立性を持ってますよ。独立してますよ、ということが書かれてあれば大丈夫かと思います。で、皆さん、あとは何がと言われたら、ぜいが何なのか、って考えていただけると、その手前の sentences、文がということでよろしいかと思います。ですから、皆さん、この this が指しているのは、このオレンジのところというところでバッチリです。で、その文は独立性を持っている、ということが、ということで、皆さん、S。で、皆さん、B 動詞がありますので、前後は SVC。で、あと皆さん、前置詞プラス名詞はいつも通り全体で M ということでよろしいかと思います。で、皆さん、これは、考えの基盤ですよというのが直訳で問題ないかと思います。で、トミさん、その考えにですね、ざっとさせて、絡んでおりますので、ちょっと俺、青ですかね、色分けさせてくださいね。で、皆さん、センテンス主語、needs to feel で感じる必要性がありますよ。じゃあ皆さん、何をということで、皆さん、コンプリートですね。皆さん、コンプリートは、完全なというところで、皆さん、形容詞でございますので、皆さん、形容詞ってことは SVC ということでよろしいかと思います。で、その文が、完結している、感じる必要性、まあ、感じられる必要性ですね。というノーション、考えの基盤ですよと、みたいな感じで訳出していただけるとよろしいかと思います。サムさん、最終段落でございます。一読をお願いいたします。サムさん、段落後半でございます。皆さん、最後、下線部6番ですね。の6番ついておりますので、考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントはその下線部の直前でよろしいかと思います。ファイナルパンクチュエーションのマークですよね。だから、最後のマークと言われたら、もちろん正解は、ピリオドですよね。皆さん、まさにこのマークでよろしいかと思います。
サムさんお疲れ様でございました。さっき記述説明とワイクは中心でしたが、さっき記述説明はですね、もう該当箇所を探し出すことができれば、あとはもうその文章をですね、和訳するだけでございますし、さ探し出すこともですね、そんなに難しいというわけではなかったかと思います。そして、和訳もですね、構造が非常にシンプルでございますので、もう丁寧に直訳していただけると十分、合格点は取れるかと思いますので、頑張っていただけると嬉しいかと思います。そして、この、やだちとスタディの動画もですね、このあたりをしっかり練習できるように、いろんな各大学の過去問ですね、やっていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。